明日使える素数知識をあなたに。明日は12月19日。12月19日生まれの方はお誕生日おめでとうございます。日付の数字である1219の素因数分解はこちら、2つの素数の積で表せるので半素数です。さて、1219ですが、ご覧のように67から127までの13連続の素数和で表せます。13連続、素数連続ですね。日付の中で13連続素数和で表せるのはこちら、全部で6日間あります。この6日間ですが、4月23日以外は全て半素数です。しかも素因数分解が結構難しいですね。また5月27日以外は全て素数日なんです。こちらもぜひ覚えてみてください。